池の方に2人行った。あと分かんない。バスの裏に1人、迷彩のバス。この奥のラインに1人。おお。今私撃たれてます。バスの向こうかな。ダメだ。あとこっちの塀沿いに1人いると思うんですけどね。多分。あ、いないかな。じゃあそれだ。バスの裏に1人確認。バスの裏動く気がないな。あ、やばいじゃん。あそこまで。いる。バスの向こうはまだいる。ふふふ。あれはちょっと無理だな。